どうもー、どうもー、どうもー。はい、どうも。本日チーモン長中の DVD 発売イベントの司会させていただきます、あの猪下義の吉井と言います。よろしくお願いします。お願いしまーす。ね、僕のこと知らないと思うんですけども、あの猪下義とコンビをやっておりまして、ま、知らんよって方いらっしゃいますかね。あ、ありがとうございますね。知ってるんですね。この座ってる人とこう立ち見の人の差はこれ何なんですか。並んだ順。ああ、なるほど。すごい 大人気でございますね。30分ぐらいのイベントでございますので、早速ではあのチーモン長中のお二方をね、あの、うん、なんでふわふわしてるの、うん、早速呼びますから。はい、それではチーモン長中のお二方でございます。どうぞ。今日はあの僕のためにお集まりいただいてありがとうございます。ちょっとです、ちょっと待ってください。いや、ちょっと待って、ちょっとさ、何のため、あの扉が固くなってまして、ねえ、ね、あのちょっと待ってください。おいおいおい、ちょっとの間、なんかトラブルがあったみたいで、もうちょっとしたら出てくると思うので、あのちょっとだけ待ってください。おい、もう、ま、待ってね、みんな、ちょっともうおい、いや、おい、やめろよ、しぎじゃないよ。頑張れ、もう頑張れへんわ、もうきつい。はよなあ。DVD が売れたらいいなと思ってるんですけども、それでは、主役の2人にご登場いただきましょう。いや、なんでさっと出えへんのよ。なんでサッと出えへんのよ。なんでサッと出ないか。なんでよ。ずっとドアの前にいたから。なんでドアの前におんのよ。ドア開けてんからさ。いや、だから違う、さあ、ドアの前でピタッとさ、スタンバイせんでええやん。じゃあ作家が悪いねんな。ちょっとマイクちょっとマイクぐらい取りに来たらええやん。いや、いや、怖くない、大丈夫、痛くない、いつもどうしてたんや。いや、紐はあかんで、紐これあかんやつやん。あ、これお尻とかも触ったらあかんやつやん。あかんから、目とキャラキャラすんな、な、前向いた方がいいねんで、こういう時は、こういう時前向いてな。違う、こことか裏側とか気になるけど、裏側とかな、ホコリとかあるから、ホコリとか、あのな、股を攻めるな、お前たち股を攻めるな、ここ前立った方がいいで、ね、お前たち、こ、何見てんのよ。さあ始まりました。なんでこんなに自由か教えてやろうか。はい、2回目はな、取材の人たちがいないからね。ふざけんなよ、ふざけんなよ。そうだよ、さっき緊張してあんま喋れなかったんだから。もう今回取材いないですから。そうなんですね、はい、もう1回目でやっちゃいました。そうなんです、取材もないし、今年はあれなんだよね、
節電でね、あの上のモニターがね、そうなんですよ、いつもだったらモニターでバーンってなったけど、そうなんですよ、今日はそんなモニターが出てなくて、声だけは外にバンバン流れてるらしいですよ。ああ、なるほど、はいはいはい、これ空調もだからそのせいなんですね、こんなに暑いのは。それはやっぱお客さんのボルテージが高いからじゃないですか。あ、なるほど、高いとは思えるな、ね、素晴らしい。そりゃそうでしょう、何を節電で空調がみたいに言ってるんですか。違います、お客さんの温度が高いからです。そうですよ。いや、節電もあるで多分。チーモンチョーチのファンなめんなよお前。あ、ごめんなさい。さあですよ、室内プールみたいで、ね、あ、室内プールみたい、何言ってんの。じゃあね、行、はい、きましょう。はい、こちら DVD 発売されました。ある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 よ、あるよ。はい、あります。DVD ありますけども、はい、こちら見どころなどをどんどんこう喋っていくんでございます。そうですね、ね、はい、これ1回目聞き逃した方もいるわけでしょ。いるかもしれないです ね、だ2回目から来たって方いらっしゃるんですか。2回目から、ほら、もうこんなにいるんですから、ね、もう1回目の感じでお願いしますよ。マスコミがいると思って。で、1回目は、じゃあ1回目は1回目、2回目は2回目で、もっとよりいいものをね、ありがとうございます。いただきますから、じゃあ詳細をお伝えください。詳細をお伝えください、はい、見どころの詳細を、はい、簡潔にお願いします。まあ、23日昨日発売になりましてですね。あ、昨日発売で、はい、早い方はなんか22日からもう手に入ってるみたいな。え、そうなんですか。こともあるらしくですけども、はい、ちなみに今日見てくださった方いらっしゃいます。今日の中で見たよって人は、あ、いっぱいいらっしゃいます。ありがとうございます。まだあんま見てないです、半分ぐらいの人は。買っただけなんですか ね、はい、買って手元にはあるよっていう方々は、手元にはあるよ。あ、やっぱ一気に増えましたね。買ってもないよ。全員やん。買ってないよ。買う予定もない。買う予定もない。あ、買う予定もない。あ、もう帰ってもらって、はい、そんなことないですよ。冗談ですからね。冗談でございますから。今日、今ね、今の我々のこれからの、いや、もうビビってたよ。帰って、そんなことないですからね。帰って、帰ってみたいな。決してたよ。決してそんなことないです。行ってもらって結構ですから。すげえ見てください。そういう方々のためにそうそういう方々に買ってもらおうという意欲を沸かせるイベントですんで。そう、全然行ってください。全然行ってください。だからこそ今から見どころを言うわけですよ。そうです、はい、全然行ってもらって結構です。ものすごいビビってた。いや、まさか気軽にボケたはずが、あんなに心を傷つけるはめになる。やめてください、傷つけるのは。ね、やめてください。すいません、本当に。見どころなど、あの方々のために。今回の2作目になるんですけれども、まあ確実に前回よりも、はい、パワーアップした内容になってますんで。あら、そうなんです、はい、まあそれはもう質もそうですけども、はい、ボリュームもアップしてますんで。そうですよ。今回DVD に収録できるパンパンまで入れさせていただいてますんで。ギリギリ限界まで。あ、もうパンパンっていうのはその入れれるだけ、容量いっぱい。DVD のあのほら、うん、裏めくったらさ、はい、これでさ、あとこんだけ本当は入るのにみたいなあんじゃん。わかんなくない、その容量みたいな。わかんないですよ。カセットテープのあるらしいよ。うん、もうそれの文字、パンパン、もう文字だらけになってる。情報パンパンにした。本当はもうちょっと入れたやつがあったんですよ。はい。でももうこれ以上入らないんで。そうなんです。それぐらい。ね、単独ライブにやったブリッジの VTR とかいろいろ入れようと思ったけど入りませんって言われて。え、じゃあもう厳選した中のものを収録したという。ものをぎゅうぎゅう詰めにさせていただきました。ありがとうございます。ぜひとも見ていただけたと思います、ね。ありがとうございます。本当に。ね、ええー、ご視聴ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、あといろいろピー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 言ってますんで。そうですね。そう、ピーがちょっと多すぎるんですね。著作権に触りまくりましたね、今回は本当にも。はい、あるネタがね、1個のネタが、はい、あ、ネタの中に PP があるんですか。後半8割 P で何とか分かんない状態です。ずっと PP って言って、なんでそれ収録したんですか。はい、ずっと PP 流れてるってことですか。そう、ずっと PP になってるんです。でもそれを見たら次の DVD 収録は見に行かなきゃと思うわけじゃないですか。生で見ないと聞けない、そういうとこもあるわけですよ、ね、そうなんです。なるほど、ありますね、はい、ちなみにその P は何を言ってたんですか。 P は歌なんですけどね。あ、なるほど、歌です。著作権的なことなんですね。そうです、はい、あ、なるほど、はい。下手だわ。では、一押しのネタは？下手だわ。下手くそだわ。一押しのネタ。一押しのネタ。はい。そうですね。まあ、1個目は僕、出会いというコントをプッシュさせていただいたんですけども、はい、あともう1個はですね、やっぱ質問太郎っていうネタがあるんですよ。はい、質問太郎。僕が長老みたいなおじいさんの格好しまして、はい、ずっと前向いてですね、はい、で、なんかこう、質問しに来たことを答えるみたいなコントなんですけども、はい、もう一切こっち見てないんで、DVD 見て初めて何が行われるとか知ったんですね、僕。はぁ、なるほど。ええ、じゃあやっぱ見て楽しかったんで、それも皆さんは楽しんでもらえるんじゃないかなと思って。やっぱ、あ、そちらが、はい、白井さんはちなみに何でしょうか。僕はですね、はい、何でしょうね、あなたはやっぱおすすめのものが1個あるじゃないですか。お外で漫才やったやつ。特典映像の方ですよね。特典映像の、はい、外で漫才やったんですか。そうなんです。どこでやったんですか。え、場所どこでやったんですか。河川敷。あ、どこの河川敷でやったんですか。金八先生。え、
あのオープニングと同じとこで、あそこで金髪先生があの、ジョギングしてる金髪、はいはいはい、姉ちゃんとかこうやってやったりさ、子供どんどん滑らせたりとかの、はい、バーって集まってくるやつですよね、金髪。怖い怖い怖い、ね、怖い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 、なんでなんでなんで、なんでびっくりするわ。あそこ、そこで漫才やって、漫才やったの、ちょっとね、変わった感じの良い。あ、それもあんまりその前の DVD とかに収録されてない。あ、ないですないです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみに今回の初回特典、はい、ございますでしょうか。そうなんです、今回もですね、はがきの方が入っておりまして、はい、応募していただけると素敵な商品が一、あら、ね、それは言ってもらえないんですか。それは素敵なものまでしか言えないんですか。いや、ございますよ、今こちらにね、ございます、拡大したね、はがきを拡大したものがあるんですけども、ございます、はい、なんで一回恨みしたんですか。こちらでございますね。そうなんですよ、はい、こちらです。一応 A 賞がですね、はい、あ、じゃあ下からいきましょうかね。D 賞、これオーブンレンジ、はい、ええ一名様、このその当初その時に出ている一番いいやつかなって、かなと思ってます。ちょっとわかんないですけども、まあでも本当のだから僕は全く関係ないです、はい、あ、普通にいいオーブンレンジ。あ、よくお正月の年賀はがき送ったら当たるじゃん。はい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 、それっす。それです、はい。じゃあチームチョチョは、まあ、関係ないんですけど、オーブンレンジが純粋にいいものが当たるということですね、はい、いいオーブンレンジもらえます。めっちゃええやん。めっちゃええやん。 C 賞、これメンコ5種類セット、これ100名様に。え、このメンコもチームチョチョ、これ我々のメンコです。え、作ってもらいました。あら、で、あの大量生産しないとダメだってことになったんで、はい、じゃあもう人のこといっぱい作って、はい、大勢の方に当たってもらえるようにってことで、100名。ほんと昔のメンコと同じようなメンコ、あの丸いやつですか。違う、四角、角面、四角のやつ。四角のやつです。野球メンコンとかあったでしょ。はいはいはい、あれです。もうそれじゃグッズとかでは買えないわけですね。もちろんそうです。ここでしか当たらない。メンコン、ありがとうございます、はい、そして、記念手形。記念手形、我々が手形つけまして、お相撲さんみたいな。そうです、そうなんです。これこそ世界に1個しかありません、ね、これ嬉しいですね、これ、はい、え、そして A 賞は B 賞と C 賞。え、はい、え、 A 賞、 B 賞 C 賞セットで、 B 賞も C 賞もセットのやつ。え、オーブンレンジがいっちゃえんやん。おい、そんなことないだろ。だってオーブンレンジでしょ。オーブンレンジ最新でしょ。お、いいやつ。最新かも、わかんない、いいやつ。絶対オーブンレンジが一番ええでしょ、これ。いいやつ、わかんないですけどね。じゃあそれのも用意してもさせてもらってますんで、こっち左手型とメンコ2種類。あ、B の方は右手で、こっちは左手なんです。そう、そうです、左手で、こっちはメンコ5種類だけど、メンコ2種類。うわ、そうです。じゃあもう何枚も買って送って両手型が当たるかもしれないわけですね。まあそんな人もいるかもしれないですね。確率はなかなか。ぜひ何枚も買ってください。はい、お願いします。よろしくお願いします。あとステッカーなんかも入ったりしてますんで、はい、あら、はい、はがきに当たりがついてて送ったらステッカーが計5種類あるやつが5種類全部手に入る、はい、全種類、コンプリートしたやつももらえたりしますんで、ぜひ皆様買ってください、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、見どころなどはね聞きましたよ。ね、さあ、何も言ってないんですけど我々。まあ、見どころ、見どころ、なんかモニターつきましたけども、なんですか。これはもう、なんですか。あ、関係あるのかな。さあ、はい、さあ、見どころなどは聞きましたが、はい、ちなみにお二人は1年前に発売された第1弾 DVD がどれだけ売れたか知ってますでしょうか。いや、僕ら知らないんですよ。いや、知らないです。僕らそれあんまわかんねんす。どれぐらい売れたか。発売の枚数とか全然。そうなんすよね。聞いてもいないんで。下手。知ってるやん。 いや、知らないんですよ。いや、まあ第2弾の DVD はやはり第1弾を超えてもらわないとダメですから。はい、というわけで、はい、今回こんなものを用意しました。何ですか。題して、吉本芸人単独ライブ DVD ランキング2010。わー、なんでしょう、なんでしょうか。皆さん、これはこちらですね、2010年4月から11年3月までに発売された、はい、2010年度吉本芸人の単独ライブ DVD、はい、単独ライブの DVD ですね。単独ライブの DVD、 売上ランキングベスト5を用意しました。なるほど。チーモンさんの第1弾の DVD がどこら辺に入ってるかちょっと予想しましょう。いやー、入ってますかね、我々ね。いや、もう入ってるでしょ。どうですかね、入ってないんじゃないですか。ベスト5には入ってるってことになっちゃってますからね。なるほどね。本当ですか。見せてくださいよ、じゃあ。そうですよ、僕らのこと知らない方さんにいますから。あ、そうですね。そうですよ。じゃあ、まあまあ5位から順番に見ていきましょうか。お願いします。ベスト5でもまあすごいですからね。ありがとうございます。じゃあ5位を見てみましょう、はい、ランキングオープン。え、誰だろう。トータルテンボスさんじゃない。ああ、トータルテンボスさん、やっぱ知ってる。うわあ、やっぱりトータルテンボスさんだよ。トータルテンボスさん、マンダルアフロの森のおふざけモンキーでございます。そうじゃないかなと思ったんだよな。こちらだってすごいですよ、4年間ぐらい行われた都道府県ツアー全部を集略した、ものすごい、うわー、 A とこだけ、 A ダッシュだけ撮ったライブですから。なるほどね。それが5位でございます。はあ、
え、我々じゃそれより上ってことですか。嘘でしょ、嘘でしょ、そんなわけないよ。だってそれより上ですよ。本当ですか、はい、だってその4年間、いやいや、どういうことなんでしょうね。見ます、順位。次何、次行きたいですよ。上がります。じゃあ4位見ます。4位ですか、はあ、わあ、4位誰だろう。じゃあ4位見ましょうか。4位、ね、4位誰だな。じゃあ4位見てみましょう。オープン、韓国なって、あ、やっぱ稲垣知ってるやん。あ、わ、予告入ったやん、予告。はい、予告入ったやん、今エヴァンゲリオンの歌歌ったやん。歌ってました今。最後のライブのやつじゃないですか。そう、さくらのあの稲垣咲ちゃん、今大人気の、がこれコンビ解散する時の DVD ですよ。あ、そうなんですか。ロケ密とかで勝率女と言われてる人の DVD が4位ですから。5万枚ぐらい売れてるやつですよね、これ。はあ、5万枚、いやー、すげえ、5万枚も売れてんの。4位で、5万枚ですか。4位で5万枚売れるってもうすごいですよ、それ。浜崎あゆみみたいなもんですよ。それが4位ですか。え、じゃあいきますと3位3位いきましょうよ。知ってるんちゃいます。3位誰だろうな。ちなみに誰やと思います。全然想像つかないですね。想像つかないですか。誰ですか、ね、誰だろうな。予想大丈夫ですか。全然ちょっと予想つかないですね。予想つかないですか。言ってください。あ、じゃあもう予想つかないですね。では、はい、3位オープン。ノンスタイルさんかな。あ、やっぱノンスタイルさんだ。あ、知ってるノンスタイルさんか。なあ、知ってるやん。いや、なんなんこの。かなって言ったじゃないですか。かな、予想だから。いや、ポンって浮かんだだけだから。3位っぽかったんですか、ノンスタイルさんが。いや、なんかね、うん、これこの間行われたあのノンコインライブでございます。無料の横浜アリーナのむっちゃ入ったやつだ。むちゃくちゃ入ったやつが3位ですから。これ何枚ぐらい売れたんでしたっけ。これあれですね、100万枚ぐらい。100万ミリオンいったんですよね。100万枚DVD で100万枚。さすがですよ、100万枚。それが3位ですか。ちょっと待ってくださいよ、これもしかしてうちら入ってないバージョンでしょ、これ。バージョン、なるほどな、言っといて。そういうのある。 お笑いそういうの多い、そういうのと罰ゲーム多い、すぐ、うん、いやもうじゃあ、あと金一風せせてくれない、そう、すぐ多い、そういうの、そういうのばっかり、うん、そういうのばっかりだけど、くれへんのありますけど、入ってます。本当ですか。え、じゃあもうあと2位か1位じゃないですか。じゃあ同時に見てみましょうか。じゃあすごいなでは1位と2位、嘘でしょ、ランキングオープン。やったー、メイチライブにとって2位、2位ですよ。2位でございます、ジモン長州。うわー、ライゼンさんの次。そうですよ、あのライゼンスの次ですよ、うわー、すごいですね、これは。すげーですよ。知ってたでしょ。はい、知ってたでしょ。知らないですよ。絶対知ってたやん。絶対知らないです。トータルテンボスかなって言ってたしさ、エヴァ歌ってたし、ノンスタイルかなって言ってたしさ、だいぶ今日だから勘が冴えてたんでしょうね。菊池キレキレです。キレキレです。今日誕生日の次の日なんで。そうなん。いや、うなずいてるやん。絶対ちゃうで、多分。そうです。2位でございますよ。ありがとうございます。へえ。ただですね、はい、こちらもっと売り上げていってもらわんとダメでございます。はい、ね、はい。で、さまざまな意見があるらしいんですよ。はい、アマゾンですか、はい、とか、いろいろあるらしいんです。はいはい、それをちょっと出していただきましょう。意見怖いな。意見か。厳しい意見もありますよ、そら。賛否両論あるからな。あります。じゃあ、この DVD を見たいろんな感想、見ていただきましょう。はい、では、最初の意見、こちら。あ、怖い。怖い。なんだこれ。チーモンが好きな方なら必ず満足すると思います。今まで買ったいろんな芸人さんの DVD の中でもいい意味で一番自分たちの好き放題に作っている DVD だなと感じました。ぜひ DVD 第2弾の発売も期待してます。嬉しい。ありがとうございます。そんな本当にものすごい褒めてますから。ものすごい褒められてます ね好きな方なら必ず満足すると思います、ね、じゃあ皆さん満足してね、こういう声が来てるやつなんですよね、今まで買ったいろんな芸人さんの中で一番一番、一番自分たちの好き放題してますから。でもこれぐらいでしょ、いい意見なんてね。そうだよ、どうせあともうさ、やめろとかさ、そう思んねえとかさばっかりでしょ。やだよ、もうそんな。まだまだ届いております。なんで人がいる前でそんなやる必要ないじゃん。恥ずかしいよ。裏でやってよ。いや、もしかしたら厳しい意見次来るかもしれません。そうでしょ。もういいですよ、やっぱその辺は。じゃあ一回ちょっと見てみましょうか。いや怖いな。じゃあ次の意見どうぞ。はい、定番の漫才もアドリブが効いていて、いつも以上に楽しそうに漫才をする2人を見ることができます。文字通りファンにはたまらない DVD だと思います。うわ、ありがとう。ありがたいです。褒めてる。ありがてえです。いや、もうこのコメントはね、芸人にとってたまらないですよね。そうですね。これただ、はい、
まだございます、意見。まだあるんですか。もう大丈夫ですか。あ、もうやめた方がいいですか。あ、ね、見たかったな。意見が多すぎてもパンクしちゃってるわけでございます、サーバーが。いい意見見たかったな。だから皆さん、今日来た方もね、見ていただいた感想のね、厳しい意見ございます。そっちの方もお願いします。こんないい意見だったら100万個でも聞いてられるぜ。大読みがすごい。ファーッと笑ったんですよ。今笑い声テノールでしたよね。大読みがファーッて言いましたよ。ありがとうございます。では、はい、まあ、いろいろ好評だったんでございます。はい、ではですね、ちょっとあの寂しいんですけども、はい、もうそろそろですね、はい、こちらのイベントも、はい、もう押し迫っておりまして、ね、なんでも吉井さんが19時に飛び出したっていう話ですよね。次も行かなきゃいけないもんね。そうです、このまま舞台上がりますから僕。そうだ ね、やばいね。だからもうそろそろお時間なんです。はい、ではもう白井さんにお任せいたします。はい、あ、はい、お任せですか僕に。はい、なんかそろそろお時間なんで白井さんにお任せしますって。あ、本当ですか。ですヒット祈願をします。あ、スマッシュ、はい、今のはスマッシュヒットのスマッシュとかかってるわけですよ。勢いがあるんです。わかります。うわ、いい相方持ったね。ヒット祈願をね、祈願スマッシュ、スマッシュ、スマッシュとか。すいません、噛んだんかなと思って。違います、違います。噛んでないな。ヒット祈願を違いますよ。噛んでない。違います。え、違います。噛んでないでしょ。噛んでないでしょ。もう狙って言ってるわけだから。噛んでません。ポックンは噛んでません。お坊ちゃまくんですよ。じゃ さっきのはかけただけなんですね。そうです。すいません、はい、すいません。でヒット祈願であるんですよ、ちょっとね。ヒット祈願、はい、じゃあ僕ちょっとね、はい、準備がありますんで。そうなんです、はい、菊池さんがヒット祈願やってもらうんです。菊池さんにやってもらうんですか、はい、そうなんです。去年僕このやつでいろいろやらせてもらってクソほど滑ったんで、はい、はい、もう今年は僕休もうつって滑りすぎだから休もう。ちなみに何やったんですか。プルシェンコの真似してシラシェンコっつって。え、はい、あのスケートアイススケートのロシアの、はい、男子スケート銀メダリストプルシェンコの前でシラシェンコっつってやったら、本当今こんな感じの空気になって、はい、自分のこと好きなお客さんの前で、はい、クソ滑ってシラシェンコ、はい、ちょっとでも見たいな。で一部はそれやって、はい、で二部が蓮舫さんやって、はい、それもこんな仕分けの、はい、こんな感じです。え、なんでそんな白いとこするんですか、はい、そうなんです。あ、もう準備 OK みたいです。準備できました、はい、じゃあ菊池の出し物です、どうぞ。はじめまして、アヤマージャパンです。みんな行くときは一緒だよ。せーの、ニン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 たらニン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 たらニンニンニン。ハイボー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 イこれ。いやこれかわいないでしょ、これ。かわいいってみんなかわいいかわいないでしょ、かわいないでしょ。みんなかわいいってよ。背中むっちゃ汚い。みんなかわいいって出ました。かわいい出ました。まあこれにはちゃんと理由がありまして、はい、今 YouTube の方でですね、はい、ふんどしと検索しますと、はい、私ランキング4位に出てくるんですよ。4番目に、はい、4番目に出る。ふんどしで一回ふんどしで無限大ホールでね、うん、出たことがありまして、それは誰かがアップしていただいて、そうなんです。それがなんとですね4位にランキングしてるんですよ。4番目に、世界の YouTube に4番目、世界のふんどしの4位ですから、はい、今日のこのふんどしのやつも YouTube にアップしますんで。うわ、そうなんす、すごい。そう、なんとか1番になればね、つまりね、そのランキング4位で告知しちゃえば、いや、すごいですよ。前作のね、枚数を上回る告知になるんじゃないかということでやらせてもらったんですよ。吉井さん、5番目誰だと思う、どんな人だと思います。ふんどしでしょ。そうです、ふんどし。4番目聞くし、5番目誰だと思います。侍とかでしょ。なるほどね、はい、侍、ふんどししてますか、はい、違います、違います。ふんどしの付け方っていう動画です。そうです。
ハウトゥーより菊池ですか。ハウトゥー声です。ハウトゥーすごいな。そうなんです。ハウトゥー声。ハウトゥー声。なかなかないですよ。その情報をテンション上がった楽しんごが僕に言ってきたんです。楽しんごさん。白井さん、白井さん。見てください。ってことは楽しんごさんふんどし検索したってことですよね。そうらしい。気持ち悪いですね。だからそういうことで今回はそうしましょうって。ありがとうございます。では皆さんもねこれ検索してお友達なんかにもふんどし検索を進めまして。でチーモン長中さんのね、はい、DVD が売れることを願いましょう、はい、今回まあ超えましょう、はい、前回を、はいね、今のあの赤粉時代っていうユニットです、ね、そうなんです少女時代じゃないです赤粉時代赤粉時代ですみんな赤粉時代なんです、はい、え、なんなんなんでそんなことやったん、はい、で僕は全裸時代をやろうと思ってこれいやあかんあかん全裸時代絶対あかんよ完全に今のプロモーションでさっき買う気もないと言ってくれねおっしゃった3方多分買うっていう風になってると思いますあじゃあこれ見て今日先の3方、はい、買うよってちょっと手挙げ買う人手挙げていただいていいですかね一人増えましたありがとうございますありがとうございますあんなゆっくり上げる増えちゃったよ一人増えました上げとかなあかんみたいな、まあ、1枚増えただけでもね理想はゼロでしたよでも一人増えましたから空気読んでこれは実際にはありがたいことでしたありがとうございますありがとうアカウンの効果でございますはいありがとうございましたといったところでねということでね、はい行かなきゃいけないじゃんはいちょっと行かないとダメなんですけども皆さん、はい、ぜひこちらの方買ってくださいそうですねということで、はい、本日どうもありがとうございました非常に駆け足ですけどもねはいどうもありがとうございました